今日は赤ウインナー半額ですよ。12本入ってますから。お得用って書いてる。なんだ赤ウインナー卵焼きセット、キャベツ大根おろし。いただきます。硬くてうまい。大根おろしをこの卵焼きにのせて醤油をかけて食べる。こうやってね、こうやって食べる。食べ食べない。どうした？食べ？よしちゃん。